こんにちは、そしてこんばんは、アビブンです。今日は今終わりました。5品作りました。日持ちを良くするために、こちらと、こちらは豚肉と鶏胸肉なんですが、肉漬けにしました。はい。こちらは、チンジャオロース風の炒め物。そしてこちらは、残ってた生ハムと豚こまをマリネ液で和えています。はい。これを1週間食べ続けたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。